こんにちは、トイズガオです。はい、ということで、こちらのね、まあ何回かに分けてこの、改造したルパンレッド、レッドダイヤルファイター、パトレイン1号、トリガーマシン1号を、ペイントしてですね、いろいろ、まあ妄想なんですけども、VS チェンジャーに入ってる音声のブラックダイヤルファイターと、マイナス1号、0号の姿というのを想像しまして、このように、ブラックダイヤルファイター、トリガーマシン0号、マイナス1号、ルパンブラック、パトレン0号、パトレンマイナス1号ね、作ってみました。まあ、テレビ本編にも、まあ、映画の中にも、まあ、出てこないんですけども、まあ、一応ね、この音声があるっていうことで、今後ね、V シネとかで出るのかなと、期待はされてるんですけども、まあ、出るか出ないかは、まあ、さておきですね。まあ、一応このね、音声が入っているので、想像して、このね、作ってみたんですけども。まあ、ちょっとブラックはね、まあ、ちょっと真っ黒すぎたかなっていうのがありますね。で、まあ、パトレンマイナス1号は、この音声的に、極悪非道というのがね、入ってたんで、ちょっとね、赤のところを全部黒にして、で、0号っていうのは、天地無用っていうのが入ってたんで、パトレイン1号よりも正義感が強いかなと思って、ここね。まあ最初真っ白に、トリガーマシン0号を作った時はこれ真っ白だったんですね。このコックピットのとことか、このホイールのとことかを白くしたんですけども、ちょっとね、物足りないかなと思って、このね、ソフビの方も塗る時に、まあ真っ白だとちょっと物足りないなと思ったんで、このね、特別感がある金色に塗ってみました。まあでもね、このブラックダイヤルファイターとかは、オレンジのとことかね、あとコックピットの青いとことか残したんで、まあこれはこれでかっこいいかなと思うんですけどもね。まあやっぱ、ルパンレッド、パトレイン1号ともにこの闇落ち枠っていうのがね、まあこの VS チェンジャーでは作ってあったというのが分かったんで、よかったんですけど、この0号は、まあパトレイン1号のパワーアップ形態ではないと思うんですけども、なんか、こうね、追加戦士か何かで用意してあったのかなと思うんですけどもね。まあその追加戦士は丸々ルパン X、バトレン X でね、X チェンジャーに回されちゃったんで、この VS チェンジャーの方の枠がなくなったのかなと思うんですけどもね。なのでこのパトレン0号枠のこのルパン側の枠っていうのがないんですよね。それがちょっと引っかかるところではあるんですけども。まあ、なのでね、最初はこれ、今でこそルパン側が優遇されてるとか言われますけど、始まる前はパトレン側がね、優遇されていたのではないかというね、という感じにね、なってくると思うんでね。まあ、音声的にはパトレン側が優遇されてたというね、結果になりましたが。まあ、今回、このようにね、改造してみて、まあ、ちょっとね、ずっと前からこれやろうとは思ってたんですけど、まあ、テレビの方で出るかなと思ってたんで、なかなかできなかったんですけど、もうあと4話ぐらいで終わっちゃうのでね。まあ、もうやっていいかなと思ったんで、ちょっとね、今回やってみました。で、これ、まあ、各、このね、VS ビークルを、合体させてですね、ルパンカイザーとパトカイザーにもしてみたりとかね、そういうのもやったんですけども、ちょっとあと1個ね、やってなかったのが、グッドクルカイザー VSX のところにこのね、黒くなったのとかをね、合体させてなかったんでね、それをちょっと今回やってみたいと思います。パトカイザー、ルパンカイザーの時もね、この付け替えるだけで色が変わったんで、悪のルパンカイザーとか悪のパトカイザーみたいにね、そんなビジュアルになったんですけども、この VSX の方も、これを付け替えるだけでね、どうなるのか。マイナス1号とトリガーマシンブラックをね、こう前のところに2つつけることでもう悪の VSX が完成するのでね、それもちょっと面白いかなと思いますんで、ちょっとやってみたいと思います。はい、ということでこちらが、まあ普通のグッドクルカイザー VSX なんですけども、真ん中にこの堂々とこのレッドダイヤルファイターが赤くドーンとあって、
で頭のところにトリガーマシン1号がね、まあ、これもちょっと赤が入っているので、まあ、これでね、まあ、赤がちょっと印象深いっていうのもあるんですけども、まあ、ここをですね、このブラックダイヤルファイターとトリガーマシンマイナス1号を取り付けることでかなりの印象が変わると思うんですね。まあ、この羽が黒いというところもあってですね、ここ全体が真っ黒になるというのが、で頭の方も真っ黒になるのでね、ちょっとやってみたいと思います。はい、ということでかなり印象が変わりましたね。やっぱり、まあ、ここ本当に真っ黒になって、頭のところも真っ黒で、ここをね、ここを閉じればもっと真っ黒になるので、はい、これでもう完全に悪のまあグッドクルカイザーなんで、バッドクルカイザーにしましょうかね。バッドクルカイザー VSX ということで、はい、このようにちょっとマガマガしさも感じるような VSX となりましたね。あ、ちょっと腕が向きが違ってますけど、これもこれでね、すごいかっこいいですね。はい、で、あと、まあこれが0号が残っているんでね、0号だとやっぱこれをね、赤の方にレッドダイヤルファイターに変えて、さらにパワーアップしたね、グッドクルカイザー VSX ということで、ちょっとやってみたいと思います。はい、まあこれはね、赤の方とちょっとまあ上だけ変わっただけなんでね、あんまりどうかなっていうのもあるんですけども、まあ、0号になったというところの意味合いで考えればですねまあここが金色になっているというのでね、ちょっとパワーアップしたかなっていうのはあるかなと思うんですけども、まあ、全体的にでかいんでね、あんまりここだけワンポイント変わってもあんまり変わった感じはしないんでね、まあ、これは別にね、これでも良かったかなと思いますけども、まあ、さっきのね、この黒黒で合わせるとかなりこの悪役感が出て面白いかなと思うんでね、これはちょっとやってみて面白かったですねはい、ということでルパンレッドとレッドダイヤルファイターパトレン1号とトリガーマシン1号をね、塗装してまあ一部改造してですね、 VS チェンジャーに入っている音声のルパンブラックパトレン0号パトレンマイナス1号をね、作ってきたんですけども、まあもうルパパとももうあと4話ぐらいで終わるので、まあ結構おもちゃの方安くなってますけども、まあ僕に関して言えばですね、ルパパとのおもちゃは途中から全然買わなくなってしまってですねトリガーマシンスプラッシュぐらいのあたりからデラックスのおもちゃはちょっと買ってなくてですね、まあ安くなるのを待って買おうかなと思っていたんですけども、まあ今ぐらいが結構底値ぐらいのところになってますね。今回ね、この企画をやるにあたってですね、このソフビと、このトリガーマシンとかね、ダイヤルファイター、このトリガーマシンはね、2つ持ってたんで、このビークルの方はこのレッドダイヤルファイター1個とトリガーマシンを1個買ったんですけども、まあ、レッドダイヤルファイターは安くてですね、500円ぐらいで買いましたね。アマゾンで500円ぐらいで売ってました。でトリガーマシン1号の方はね、まだ900円ぐらいですね。でこのソフビもですね、全部ね5体持ってなかったんで、5体全部まあだいたい600円ぐらいで、まあ、全部で3000円ぐらいですね、まあ、そこだけねちょっとお金を使っちゃいましたけども、まあ、そのぐらいあればね、その買ってないビークルの 2,3 個はね買えたと思うんですけどもまあその辺もね、いつか買いたいなと思います。一番その僕が狙っているのが、あのでっかい箱にグッドストライカーとマジックダイヤルファイターとトリガーマシンスプラッシュとサイレンストライカーとビクトリーストライカーがセットになって入ってるね、あのでっかい箱に
最終ロボになるものがあるんですけども、それがですね今、まあ、Amazon ですけども、だいたい3500円ぐらいまで下がってきてるんでね、まあ、3000円切ったらもう完全に買いだと思うんですけどもね、まあ、ちょっとね待っております。最終回ぐらいになってもギリギリ最終回のところで3000円ぐらい切ったらちょっとね狙い目だなと思ってるんですけども、まあそこを過ぎるとねもうちょっとずつ上がっていくだけなんで、まあその辺のね買い時を見逃さないようにしたいと思いますけどもね、まあ、それ買えばねあとはルパンマグナムもうちょっとね3000円ぐらい切ってくれればね買おうかなと思ってますね。今だいたい3500円ぐらいなんで、はい、ちょっと今待ち状態ですね。まあ、多分そのレビューするかどうかわからないですけど、レビューするとしたらもうルパバトが終わっちゃってからのレビューになっちゃいますけども、はい、そんな感じで、まあ今はそのルパバトに関しては新発売のものがほぼないんで、まあこういうことでね遊んでいますけどもね。でですね、この音声の方なんですけども、裏面のね認識ピンをまあ削ったりですね、この位置を動かしたりして、マイナス1号の場合はこの向きの方がいいですね。でマイナス1号の場合はこれが1号の配列ですけども、この下の3つのうちの真ん中を取り除いて、で2段目の右を切って左のこの真ん中の方に移動して、ここを接着剤でね止めます。これでマイナス1号になりますね。で0号の場合はこの3つのところの左を切って、で2段目の右を切って、でこの一番上の左のところに接着剤でつけて、あとこの真ん中のところも接着剤でつけると。ニッパーでこれ切るんですけども、うまいこと切ってねここにぴったりくっつくようにしないといけないというのがあるんですけどもね、はい、ということで、はい、そして、レッドダイヤルファイターの配列とブラックダイヤルファイターの配列、これはですねこの一番下の2つあるところの左のところに1個何かプラスチックでねこれと同じ形に削って接着剤でつければブラックダイヤルファイターの音声がなります。はい、まあこれはね、まあ僕がいつもクレーンのジョーさんという、まあ、玩具のレビューとかと改造とかあとこういうねものの解析とかあとCG でデザインを描いたりねしたりされてる方なんですけども、その方がこういう風に、解析表を作ってらっしゃるので、これを参考にしてですねこの配列を変えてですねこれで音を鳴らしたりしてるんですけども、この表とか、クレーンのジョーさんのチャンネルとかブログは、概要欄にリンクを貼ってますのでそちらをご覧いただければと思います。まあね、このルパバトン以外でもねジオとかビルドの方もねこのピン配列が肝となってくるんで、それはまあ僕はね解析とか全然やらないですし、爪楊枝とかでねこういうところをこうやりながら探っていくのかな、どやり方はちょっとわからないんですけども、そういうの僕全然疎いんでやっぱりそういう やられてる方にね頼っちゃうばっかりなんですけども、まあかなりお世話になってますんでね、今後ともよろしくお願いしますと言いたいですけども、まあ、使ってない音声があったのでこのようにね想像妄想で作ってみました。まあ本当にね超僕の個人的な見解で作ったんで、塗装もね色のチョイスとかも超個人的な見解でやったんで、そこは違うだろっていう意見もねあると思いますけどもまあその辺はちょっとねまあ多分出るとしたらこの通りに出るわけではないと思いますんでね、まあ僕としてはね、この最初音声だけ楽しんでいたんですけどもね、やっぱりこの商品化されないっていうのはちょっと寂しかったんで、まあこのようにね、黒く塗ったり、白く塗ったりね、結構前に出したね、あの二忍者の、闇赤忍者とかね、そういうものの、まあその辺もね、塗装して、
作ってみたんですけども、まあその辺の流れと同じようにね、こういうのを作ってみたんで、まあデラックス版なんでね、若干お金かかりましたけども、まあかなりね、このブラックダイヤルファイターとかね、いい感じに仕上がったんじゃないかと思うんで、まあやってみてよかったなとは思います。でまたこういうね、この前のキューレンジャーとか獣王者とかね、ブラック的なものは、あのレッドの闇落ちっていうのはなかったですけども、まあ、ナーガが闇落ちしましたけどもね、まあ、あれはまた違う感じで表現されてましたんでね、まあ、あれはあれで良かったんですけども、今回このルパパトの中ではレッドの闇落ちというのがねなかったんで、まあ、あの二忍者の時もね、闇赤忍者がね V シネだったんで、まあ、今後、まあ、出るとしたらこのルパパトの方も V シネかどっかで出していただけるとねありがたいんですけども、まあ、そこでね改めてこの VS チェンジャーの音を使うというのがあるのかどうか分かりませんけども、まあ僕の予想としては出ないんじゃないかと思ったんでね、今回、やってみましたけどもね。ということでね、まあ、また次の戦隊とかでもね、こんな感じのね、あの闇、まあ、闇落ちだけじゃなくてね、他の、まあ、別のね、こういう改造とか塗装とかで違うものが作れたら面白いなと思うんで、まあ、アイデアが思いついたらね、ちょっとやろうかなと思っております。はい、ということで、以上、トイズガオでした。Change!
がとうございました。 Twitter もやってますので、そちらもチェックしてみてください。評価、コメント、チャンネル登録などもよろしくお願いします。それでは、またねー。